はい、おはようございます。リモートです。今起きました。体軽く移して、その後代謝変えます。お願いします。よし、体はこんな感じですと。よし。はい、恐怖の体重測定いきます。頼む。96キロ台だったらめっちゃ嬉しい。うん、やっぱ増えるか。昨日のマグリか、あれ。はぁ、あ。やばいやばい、ありがとうございます。はぁ、あ。はぁ、あ。今日の結果見たんですけど、まあ今結果ありますね。ズドン。はい、結果。一緒に見ていきましょう。体重がちなみに前日は 96.3g で減りました。で、その時僕は確信しました。このダイエット毎月5キロいけると。で、僕はもう96キロの人間なんだって。あと 1.5 キロぐらい痩せればいけるみたいな余裕じゃんって正直思いました、昨日は。で、今日の朝体重計をルンルン気分っていうか、まあそんなには上がってないだろう、むしろ痩せてんじゃねっていう気持ちで僕は体重計になりました。そしたらなんとズドン 98.50 でした。はあ、いやきついなこれ。なんであの時 96.3 とか5とかだったの。何があった。俺1日で2キロ太ってんだけど。またいや、しかもその今まで10日間やってたじゃないですか。そのうち1日でもそういう 2,3 キロ増減があればまだ分かりますよ。10日のその集計の時だけ2.5キロ、ほんと3キロぐらい減るってあります。なんか気持ちの問題なんですかこれって。要は体重計をね、今日痩せてくれっていう相当なすごい気持ちに乗ったら 2,3 キロ痩せるとかですか。それともあの体温計が、体温計じゃないわ、体重計が俺に嫌がらせをして、よしお前10日目だからちょっと痩せた感じしといて、明日だったら逆に正常体重を出してお前を陥れていこうやろうっていう策略っすか。体重計のまんまとかかりましたわ。もう昨日ちょっとテンション上がって、よしめっちゃ痩せたぜ、やったこれならいけるなと思ったのに、今日乗って 98.5 って2キロ太ってるし、マジで、はあ、こういうのじゃないんだよな俺が求めてるの。なんで俺マジで普通ですよ、何もしてないですからね。例えばあの昨日測る時になんか物を置いたとか、その物を持ってるとか、そういうの絶対ないからね。いつも通り普通に測ってるのに昨日だけめっちゃ減ってたんですよ。しかも昨日中間発表みたいな感じで結構大掛かりだったじゃないですか。僕の中では、まあ、僕の中では結構大事なあれだったんですよ。その時だけ痩せてて、次の日の今日11日目になったら太ってるって、とんだ錯視ですわ、あの体重計。本当にこれきついぜ、精神がマジ非行だわ。はあ、マジか、意味がわからないな俺。俺が悪いのかな、体重計が悪いのかな。体重計がね、もう物と思えなくなってきた、ちょっと最近。ちょっと本当にあの中に人が入ってて、その俺の顔を見て体重判断してんじゃないかって思ってきました。それは例えばその痩せてるだろうっていう、なんかいかにもちょっとハイテンションな気分で乗った時は、うん、あえてその太らしといて、逆に何も考えてなくて乗った時に痩せすっていう、なんか俺の裏を描いたような体重計であったかなっていうのが本当の感想です。だからもう10日目もだとあれ落として、めっちゃ気分よくて、よっしゃ中間発表最高だみたいな、このままいけばいけるぞっていう気持ちさせておいて、一気にズドンとそこに落とすという、うん、すごいわ。 1.5 キロってことですよね。10日で 1.5 キロって考えた場合、あと20日で3キロ、あれ500グラム足りねえ。このままいくと500グラム足りないですね。あ、くっ
そマジか、えぐいな、ほんと狙ってるじゃん、いいところ、あの体重計、うわえぐいな本当に、はあ、どうしようかな、完全にテンション上げて落とされたな、これでもう明日体重計乗って増えてたらもうマジで本当にブチ切れます、その時はもう本当許さないです、正直言うとそういう気持ちです。でも体重計壊れてるのかな、普通に壊れてると思いません、普通に俺思ったんですけど、体重計壊れてる可能性あるんじゃない、正直、うん、まあいいや、頑張っていきましょう、もう頑張っていきましょう、頑張った分だけ体重上がられたらマジ困るわ、しかも結構頑張ってる気するんですよね、食事もめちゃめちゃ抑えてるんで、今までの半分ぐらいしか食ってないんですよ、正直言うと。食事も抑えて5キロ毎日ちゃんとやろうと思ってるんで、あマジかクソだなこいつマジで、はぁ、あ、どうしよう、ちくしょう、まあ続けていきましょう、うん、続けていこう、もう続けていくしかない、これ、まだ始まったばかりだ、始まったばかりじゃない、3分の1ちゃってるな、いや始まったばかりだ、3分の1、半分来たら焦ろう、半分来たらまだいける、まだいけるだろ、まだいける、まだ大丈夫なんだよ、この前田大丈夫理論ってもう完全になんかもうギャンブル中毒とかの理論じゃないですか、もうまだ大丈夫って、全然大丈夫じゃないっていつの間にか、いやまだあと何万いける、何万いける、お金なくなったけど借りればまだいける、まだ大丈夫、100万じゃないか、まだ大丈夫、いつの間にか100万みたいな、で利子ついていつの間にか1000万みたいな、まあ金じゃないから、金じゃないからまだいいですけどね、体重の利子がついていったら恐ろしいわ、ね、そんなんあるから、まあいや、まあ冷静になる、冷静になる、冷静になることですよ、気持ちを波に保つ、波に、俺の自分を信じるしかない、けど自分を信じても測るやつが敵だとな、自分が測ってるわけじゃないからな、その体重計が測ってるから、その体重計の気分でやられたら本当きついからな、まあいいや、明日どうなるか、まあ、頑張っていきましょう、皆さんも諦めず頑張りましょう、一緒にダイエット、まあ、ここで負けたら意味ないです、もう体重減るって増えることもある、まあ、2、3キロきつい、ありがとうございました、じゃあまた会いましょう、バイバイ。